こんにちは、ランニングアドバイザーの湊です。こんにちは、幕張新都心店のランニングスペシャリストの安田です。はい、前回の動画の続き、今シーズンのレースシューズはこれだを決める動画です。 GO。 では最後グリップ製です。グリップ製は5。お、私も5です。シューズ履き比べ第3側面はアシックスのマジックスピードです。4月にご紹介したシューズです。アシックスの新たなスピードシューズですね。そうですね、ちょっとおさらいさせていただきます。まあ、基本的にですね、カーボンプレート内蔵ですので、カーボンプレートは前足部のみに入ってます。ですね、そこまでこうきついカーボンではないですね。で、あと、まあ、ミッドソールは、フライトフォームブラストというですね、まあ非常にねクッション性と反発性があり軽い素材になってますので、軽量感もあり推進力も変わるというシューズなので期待したいですね。今まで3キロを安田さんと私で別々で走っていましたが、今日は一緒に走ってその速さを比べたいと思います。あー、緊張するな。相変わらず緊張するよね、はい、慣れないわ。ラスト1本頑張ります。はい、よーいスタート。惨敗です。前半先に出る作戦だったんですけど、私の方が全然いつもより入りが遅くなってしまいました。あー悔しい。では今日のアシックスマジックスピードを履いてみた感想と自分たちの出来栄えをお伝えしたいと思います。安田さん、今日の体調はいかがでしたか？体調は 3.5 かな。あ、5段階評価でやってます。今までで一番いい状態ですね。梨状筋の張りにずっと、お尻の張りにずっと悩まされてて、ずっと筋膜リリースしてて徐々に良くなってるんですよね。で、まだ完全じゃないんですけど、まあ、前回よりもまたちょっと少し張りが取れたので 3.5 にしました。もう少し、もう少し。もう走り始めからちょっと違ってびっくりしました。私の体調は 2.5 ぐらいです。3回走った中での真ん中ぐらいの数値なんですけど、ちょっと寝不足なのと肩の張りがひどいっていうところで 2.5 です。昨日は30キロ走りました、ゆっくり。仕事で。仕事で、はい。すごいね。はい、その動画もご覧ください。足の状態はいかがでしたか？3だな。3。私は足の状態は 2.5 です。昨日30キロ走ったのでちょっと重いなっていう感じ。今日の3キロの出来栄えはいかがですか？3。少しね、状態が良くなってきてるのと、もう少しやっぱり上げていきたいという。はい、私は今日の出来栄えは 2.5 です。はい、この体調と足の状態のせいも結構大きいかなと思います。ちょっと今まで一番ちょっと悔しかったですね。あんまり走れなかったです。今日の気温的には第2回目のタイムトライアルと同じぐらいだったんですけど、湿度が 70% を超えるというちょっと蒸し暑くて走りにくい状態でした。日差しレベルは私たちの評価で4。はい、ちょっとかなり今も日差しを浴びて暑いです。
風は2にしています。ではシューズの評価していきましょう。まずクッション性です。このクッション性は衝撃を吸収するクッション性と反発性のバランスの良さを表しています。4かな。どっちかっていうとバランス型というか、リベリオンの履いた時の方がやっぱ柔らかい感じがして、ジャパンの方がこう蹴る時の反発強い感じがするんですね。でその要は中間的というか、まあクッションもそこそこありながら、まあカーボンでしっかり反発するっていう感じがあるので、結構バランス型っていうか、もう、衝撃吸収性と反発性が程よくミックスされたバランス型のクッションだと思います。私は、はい、私の場合は4だけど、それを使いこなせる走りができなかったという感じがしています。安田さんのおっしゃるようにクッションと反発のバランスがいいなと思うんですけど、私はその前足部のカーボンの部分の反発っていうのがうまく使えなかったので、ちょっとタイムにつながらなかったなと思います。かかととかの設置なので、その一番大きな力が伝わった時にうまくそれがあの前のスピードにつながりにくかったなっていう風には感じます。なんかただ普通に歩いてる時はコロンコロンと行くので、あ、これいいじゃんって思ったんですけど、3キロ走っている時のスピードレベル、スピードの時の、まあ、設置の仕方では私にはちょっと合わなかったなっていう感じがしました。ただクッション性はいいので、長く走った時には疲れにくそうだなっていう風に感じました。この素材自体の反発性がいいので、ピッチを上げたいんだけど弾んでるみたいな感じがして、ちょっと上げづらかった意外と。やっぱどっちかというとこう、もしかしたらストライド型の方が合うのかもしれないね、はい、合いそうな感じしました、うんうん、はい。スピードの出しやすさはいかがでしたか。4かな。私の評価はリベリオンが 3.5 でジャパンが4.5 だったと思うんですけど、ジャパンほどこう切り替えはパンパンいく感じでもないんですけど、まあこうリベリオンよりも足が回しやすかったのがあって、ハーフマラソン以上の長い距離で考えると、もしかしたら一番バランスは自分には合ってるかもしれないです。まあ、10キロとかねだったらジャパンの方が多分いいかなと思うんですけど、はい、そうですね、短い距離なジャパンっていう感じがしますね、はいはいはい、3かなと思います。先ほどお話したようにピッチ型のランナーにとっては3キロという距離の中でのスピードを出すのはちょっと物足りなかったかなっていう感じはします。でも長く走った時に効いてくる感じはしますね。フィット感いかがでしたか。4かな。リベリオンで前も言ったちょっと少しねこうゆったりしたこう絞りなんですけど、まあ、結構マジックスピードってジャパンほどじゃないんですけど、やっぱりこうキュッとこう、うん、締め込む、中足部を締め込むラストになってるんで、私結構やっぱりシュッと締め込まれた方が好きな方なんですよね。で私はそのフィット感っていう分でややタイトな感じが好きなんで4にしました。私はフィット感は 3.5 です。私もジャパン、マジックスピード、リベリオンっていう順番でジャパンの方が良くて中間っていうような感じになるんですけど、その中足部のホールドがしっかりしてて、すごくあの靴と足が一体化するなっていう感じがしていいなと思います。でかかとの抜けとかも全然ないですし、すごくいいなと思います。このかかとの中内側にこうパッドがね、低反発かな、低反発のパッドが入ってる、それがやっぱり効いてると思いますね、はい、はい。で、なんで 3.5 なのかというと、ちょっと逆にきつい感じもあるかなと思います。私結構きつく締めるのが好きなんですけど、でもきついの、きつすぎても嫌なんですよ。でもなんかあの時に、ね、後半もしかしたら痛くなるかも。そうですね、甲が痛くなりそうな感じはちょっと私の場合はするかなと思いました。あんまり伸びがない生地、ああそうかもしれないっていうところが、うん、そのそうだ、ね、こう曲げた時の伸びが少ないかなっていう思うので、うん、伸びない、そういうのが好きな方はおすすめかなと思います。こういうふうにちょっとつながっていて伸縮性がある素材使っているものがあったりして、うんうん、こっちの方がちょっと最近合うなっていう感じはしてます。軽さはいかがでしたか。 3.5? そんなにこう極端に軽い感じはしないんですよね。で、まあ、結構厚底ですし、はいはい、で決して重くはないんですけど、まあ、ジャパンとか今まで入ってリベリオンもそうですけど、多分リベリオンジャパンよりもちょっと重さがある感じが私個人的にはしました、はい。まあ、でも別にこうフルマラソンとかハーフマラソンを走る上でのスピードレベルにおいては全然問題ない重さなので、はい、比較の問題ですね。私の感覚としては、まあ、ジャパンと同じぐらいかなという感覚の4ぐらいで
最近よくある厚底シューズってやっぱりちょっとは重量感あると思うんですけど、それを振り子のようにして走ってるっていう方もいらっしゃると思います。そういう使い方もあるのかなと思いますね。最後グリップです。グリップ 3.5 全然いいです。ちゃんとグリップするんですけど、まあ、リベリオンのまずグリップが、まあ、とんでもないというかね、とてつもないグリップ力で、ジャパンはジャパンでコンシデンタル使ってるんで、やっぱりこうキュッキュッと止まる感じが強かったですね。滑らないんですけど、まあ、他の2つに比べると、まあ、ちょっと、まあ、グリップ力は感じにくかったなとか、問題はないです。問題ないですけど、比較の問題ですね。これも私もグリップは3ですね。リベリオン、ジャパン、マジックスピード、安田さんと同じような考えです。何か引っかかるっていう感じがないっていうのはいいところかなと思います。そこも好みの違いかなと思います。やっぱりちょっとグリップ感が欲しいんだっていう方はリベリオンとかの方が履きやすく感じるのかなと思いますね。本当流れるようにグリップをいい意味で感じない。うん、そう、まあ、やっぱり 転がる感じがあるのかな、この靴はね、はい、うん、そこをなんか意識してるからこそのグリップなのかなとは思いました、うん、はい、では3回3足履いて3キロのタイムトライアルをしてみました。その総評をしていきたいと思います。じゃあ今年フルマラソンで履こうと思うんだったら、高3足のどれか、うん、はい、せーの分かりましたね私が、マジックスピードを、まあ、選んだ理由なんですけど、まあ、それでやっぱ走り方もあると思うんですけど、まあ、皆さんがねどっちかっていうとこうピッチでこう、まあ、中足部から少しねかかと目から入るスピードがあった時に入る速音だと思うんですけど、自分なんかまあいい悪いは別にしてちょっとやっぱり中足部が少し前気味で入る走法なので、やっぱりこう前にカーボンが入ってるところをそのままうまく利用しやすいというか、はい、いうのがあって、で、まあ、しっかりこうフライトフォームブラストっていうね、このクッションがやっぱり柔らかくて反発性もあって足に優しいので、まあ、カーボンのきつさをそこまで感じないのがあったんですね、はい、ですんで、まあ、重さに関してもフルマラソンのスピードで履くんだったら全く問題ない、はい、もうキロ4ぐらいまで、キロ4ぐらいだったらもう全然、はい、気持ちよくいける重さだと思いますので、私はちょっとね、もしこの3足の中でフルマラソンを走るんだったらちょっとここへマジックスピードを押してみたいと思います。私がフルマラソンでウェーブリベリオンを使いたい理由は、私の好きなポイントが揃っているということです。やっぱり軽さが結構ピッチを出していくのに欲しいなって思うんですけど、軽いけどクッションがしっかりある、ターサー、アシックスのターサーが好きなんですけど、ターサーだとちょっと足が持たないなと思うような方だったら、このぐらいのクッションあったらだいぶ安心してフルマラソンの距離を走れるんじゃないかなと思います。で、それとあとこのやっぱりグリップでしっかり蹴って走っていけるっていうところも爽快なポイント、気持ちよくフルマラソンを走れるっていうところも気持ちの問題として大切なポイントになってくると思いますので、そちらも大きく評価したいなと思います。次に10キロからハーフマラソンで履きたいシューズ、プレートがビヨーンとこう前まで伸びてるんですけど、やっぱプレートの反発がすごいいいんですよね。で、まあ、カーボンとはまた違った反発なんですけど、あとはライトストライクプロ、これ全速部のライトストライクプロのクッション性と反発性がうまくミックスされて、やっぱ足離れがやっぱすごいですね。こう切り替えが早くいくっていうのがすごいあるので、やっぱりちょっとこう短いロードレースでやっぱりこう最初から追い込んでいくような速い動きで回転させて、かつストライドも稼ぐっていうのは走りには向いてるんじゃないかなって。少しねカーブラスト、まあ、このラストのカーブが強いので、フルとかになった時の、まあ、後半ちょっとスピードが落ちてきて、こう重心移動がまっすぐになりかけた時のこのに対する対応っていうのが若干しづらいかなっていう、はい、気もするので、この安定感という分では、まあ、他の2つの方が優れてるかなと思います。でも10キロレースはぜひ使ってみたい、はい、靴ですね。
はい、私は、はい、皆さん、はい、そう、単純に自然にスピードが出しやすかったっていうのがこのアディゼロジャパンの印象です。安田さんがおっしゃったように、なんか私たちが使い慣れている、今まで使い慣れているこの反発感、うん、そうだね、このプレートの反発感、程よい反発感ですね、はい、うん、なので走りやすいなっていう風には感じました。このこちらのマジックスピードとかの反発感はちょっともうちょっと慣れるための練習を私はして研究してみたいなと思いました。私たちの履いてみた感想としてのフィット感のまとめ、こちらでゆったりからタイト目、グリップ力のまとめ、今回比べてみて全然安田さんと私の走りと感覚の違いで結構面白かったです。やっぱ人によって違うんだね、はい、そこは、まあ、なんかこう私と皆さんの走ってる映像もあると思うんで、まあ、どちらにこうフォームが近いかとかも参考にしながら選んでもらうのもありかなって思います、はいはい。今回は2万円以下で買えるようなシューズで3足比べてみましたので、皆さんも、まあ、どちらかというと手に入れやすいシューズかなと思います、はい。ぜひちょっと個人の感想が多い動画にはなっていると思うんですけど、ぜひ参考にして皆さんもシューズを選んでみてください。まあ、今年もね、なかなか大会もね、コロナの影響で中止が多くて、モチベーションもね上がりにくいと思いますけど、必ずね大会がね復活する日が来ますので、はい、でそれまでねしっかりね練習して自分のいい靴を、自分のね勝負靴を選んでおいて、その時に備えていきたいですね。そうですね、はい。マジックスピードでしたら幕張新都心店のランニングステーションで借りれますので、よかったら試しに来てみてください。同じ近くの公園で3キロ走ってみたよっていうのもいいと思います。今回もご覧いただきありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。よろしくお願いします。